しまって、あれなかったと、はい、それでも近くに感じたくて来ました。皆さん、本当にシャンシャン可愛くて、本当にいい子なので、もうぜひ中国の皆さんにも愛される子になってほしいので、それまで、ね、私たちが行くまでよろしくお願いします。もうね、子供みたい、孫みたいな感じで、もうシャンシャンほどね、本当に可愛らしい子はありません。だから本当にね、中国の方にね感謝します。ですから向こうでもシャンシャンが健康で幸せでハッピーな毎日を送ってくれたら本当に私たちもハッピーです。一番は元気でいてほしいです。ずっと健康で元気で、でみんなから愛されるパンダでいてほしいです。でさらに、まあ、いいお友達やいいパートナーに出会って、でまたシンシン、シャンシャンのお母さんのシンシンのようないいお母さんになってほしいなと思います。祝シャンシャン一路平安、身体健康、幸福快乐。